壁一面に手書きで描く本気の作業です。全体のバランスも考えながら無機質だった壁に彩りを加えていきます。
日の入学を受けて、学生に食べたは全力を受けて250ドルを大きく見積もりして今週の取引をされました。前日より250ドル安い26,770ドル20セント、価格は67.21ドル。現在のホテルさんの天気図ですが、低気圧が出て伊豆諸島付近にあって、前線が2000メートルに停滞しています。低気圧の前線に沿って南から暖かい湿った空気が流れ込んで、太平洋側で激しい雨が観測されています。その雨雲の様子です。現在、北陸関東から関東の南部、また東北にかけて雨雲が広がっています。この千葉県内や伊豆諸島付近には発達した雨雲があって、雷が発生しています。激しい雨に加えて落雷とか突風などにも十分注意してください。今日の雨の降り方です。その関東南部の朝のうちは激しい雨の降るところが多い見込みです。お昼頃にかけて発達した雨雲が東へ移っていきますが、東北から結構北陸は雨、そしてお昼頃になるとまだ新潟や長野県内の雨のところが多くなる見込みです。そして夜は南陸から関東に夜になる雨が降り出して、また夜が降ったら明日の夕方にかけて、この伊豆半島から関東が雨が降り出して、激しく降るようなものが出てくるんですので、雨が降ると多くなりますので、土砂災害や河川の増水、急激な増水、このようなものが増水してください。そして南の海上に台風20号が発生しています。できるところはこの沖縄県という南の海上で、この後に陸上をして、早速台風に一周離れぐらいしますけど、これは本当に大きくて、それを本格的に大きくなるので、伺って、一周の東日本で来週の中頃は、この辺の台風が来ます。まだ台風の線がありますので、今後の台風、北陸から変わった温帯低気圧の状況に十分注意してください。全国的に雨の降るところが多い見込みです。関東などの太平洋側では雷を伴いながら激しい雨が降るところがあるでしょう。今日の予想最高気温です。北海道や東北の北部は15度前後、関東から九州にかけては23度から25度ぐらいのところが多い見込みです。この他の程度と関東や東北の太平洋側では若干気温が高くなる見込みです。週間予報です。明日の日曜日、晴れるところが多くなりますが、沖縄は雨で、月曜日にかけて雨が続くでしょう。札幌から東京です。明日の日曜日、朝のうちは北海道や新潟などで雨が降る予定です。日曜天気は回復して晴れるところが多くなる予定です。続いて関東甲信越の天気です。関東甲信越、今日は日中は雨が降ったり、雨が降るところが多いです。現在の雨雲の様子です。今日の雨の時間です。朝のうちは関東南部などを中心に激しい雨が降る見込みです。お昼頃になると関東地方が雨の止むところが多くなりますが、また昼過ぎから夕方になると新潟から
は昨日と比べると4度ほど気温が高くなりました。カセットラジエートです。風が南または南西に吹くことが多く、海岸や海上コーナーなどが強まる見込みです。太平洋沿岸の波の高さ、午前中は3メートルぐらい、午後は2メートルから2メートル50センチ前後の見込みです。今年3月になりました。前線が低気圧の影響で、東日本と東北で大気の状態が不安定になり、激しい雨が降っています。台風19号の被災地でも、今日夕方にかけて局地的に非常に激しい雨が降り、洪水や土砂災害の危険性が高まる恐れがあるとして、気象庁が警戒を呼びかけています。東日本と東北では大気の状態が不安定になり、雨雲が発達しています。午前5時までの1時間には伊豆諸島の新島空港で42ミリなど激しい雨が降ったほか、千葉県でも断続的に強い雨が降っています。これまでの雨で千葉県と伊豆諸島では土砂災害の危険性が非常に高まり、土砂災害警戒情報が発表されている地域があります。千葉県内では大雨で土砂災害が発生する恐れがあるとして、南房総市と鴨川市の一部に避難勧告が出ています。南房総市と鴨川市の一部に避難勧告が出ています。5段階の警戒レベルのうちレベル4に当たる状況で、速やかに全員避難するよう呼びかけています。大気の不安定な状態が続くため、今日は広い範囲で雨が降り、夕方にかけては関東甲信と東北の太平洋側の沿岸部を中心に局地的に非常に激しい雨が降って大雨となる恐れがあります。明日朝までの24時間に降る雨の量は、いずれも多いところで静岡県で100ミリ、関東甲信と伊豆諸島、東北の太平洋側で80ミリと予想されています。台風19号の被災地では川の堤防が決壊するなどして応急的な補修工事が行われていますが、復旧できていない場所があるほか、地盤が緩んでいるところもあります。気象庁は、普段なら災害につながらないような雨量でも洪水や土砂災害の危険性が高まる恐れがあるとして警戒を呼びかけています。復旧作業や片付けなどの際は雨の降り方に注意し、増水した川や山の斜面などに近づかないようにするとともに、自治体からの避難の情報に注意してください。台風19号で長野市にある北陸新幹線の車両センターに甚大な浸水被害があったことを受けて、 JR 東日本は他の車両センターについての浸水リスクを洗い出し、車両を停止させる際の基準などを有効化する方針です。長野新幹線車両センターが浸水するなどした北陸新幹線全線での運転再開は今月25日の見通しとなるなど大きな影響が出ています。今回の被害を受け、 JR 東日本は他の7つの車両センターなど新幹線の車両を止め置くについて浸水リスクを洗い出し、車両を退避させる際の手順などをルール化していくことにしています。 JR 東日本によりますと、現場の判断などで新幹線や在来線の車両を別の場所に退避させることはあったものの、会社としてのマニュアルやルールなどはなかったということで、ルール化することで同じような被害が起きないようにしていきたいとしています。携帯各社は24時間は基地局が機能する予備電源の設置を増やしていますが、いないだろうなと。まあ家壊すのはねえや、迷ってる状態じゃないかなって。私たちが今回この団地で新築を果たした14世帯のうち10世帯に話を聞いたところ、9世帯がローンを組んだ時に水害の保険に加入していたからこそ発見できたと表現しました。一方、再建できていない人はローンを完済した時に保険を解約したことがだとなっていました。森谷学さん、新築ができず1年以上避難生活を余儀なくされています。
この辺り見てもらったら分かるんですけど、もずっと全体食べれてますけどね。家中に広がったカビ、こびりついて取り除けない泥、修復するだけでは安心して暮らせないと建て替えを望んでいますが、資金が賄えません。ハザードマップを見たことはありましたが、それに限り続けなければならないほどの災害リスクがあるという認識は全くなかったといいます。まさか家が住めなくなるまで住んだとはもうそこまで知らないマンデットで取り出せないなぁ、ここにもそりゃそうだったら俺だ。災害への備えの有無が最後の住宅再建の行方をも左右していた時代、専門家はハザードマップを使って具体的な行動を促す必要があると言っています。対応策